では定刻になりましたので記者会見の方を始めさせていただきます。本日はお集まりいただきましてありがとうございます。これより令和4年2月の市長定例記者会見を始めさせていただきます。今回、議案の説明の会となっておりまして、幹事社代表質問はございませんのであらかじめご了承ください。今日の資料の確認を対象に行わせていただきます。議場配布いたしました今日の会見の次第、それからこっち口止め式ですね。まずこちらございますでしょうか。続きまして、昨日記者陸に出席された方をお伺いしていると思いますが、令和4年度当初予算3月議会提出議案の概要という、横のカラーお持ちでしょうか。今日配布しました議案の封筒ですね、記者室の方に配布させていただいておりましたが、その中で一つ重点施策の概要という表紙のものを議場の方にご用意いただければと思います。資料の方よろしいでしょうか。もしなければ手を挙げていただければ担当の方をお持ちしますので、またよろしくお願いします。では今日の説明ですが、最初に市長の方からお示ししておりますテーマについての説明をさせていただきます。今回テーマは1つ、第489回高知市議会定例会提出議案の概要となっております。それでは市長よろしくお願いします。それでは、今日3月議案のですね、3月議会の当初議案、補正予算議案を、開会1週間前ということで発送いたしましたので、議案を中心にですね、今日説明をさせていただきたいと思います。まず3月議会の開会日ですけれども、開会は来週の金曜日3月4日の開会ということになっております。それで議会ではですね、今日から各部局の勉強会が今日からスタートするということになっております。横書きの資料のですね、ちょっと1ページを開けていただきまして、議案の件数が書いてありますので、本日発送いたしましたものは予算議案が23件、条例議案が19件、その他議案が7件の49件の議案ということになっております。でこの件数に含まれてない人事案件が今議会中の会期中に2件、予定をしておりまして、1件は教育委員会議員さんの再任の議案が1件、それともう1つは固定資産評価審査委員会議員の再任の議案がですね、お一人おりますので、会期中に2件の人事案件をお諮りをする予定でございます。それで当初予算の令和4年度の一般会計の予算ですけれども、左の真ん中、また表の一番上にもありますように1510億、対前年度でプラス49億円の増ということになっておりまして、対前年の当初予算の伸び率でいうと 3.4% の増ということになっております。予算が49億円ですね、前年度に伸びているのはカルポートの大規模改修がありまして、これ予算ベースで大体40億ぐらいだったんですが、入札でちょっと落ちてますけど、30数億円が、カルポートのリニューアル工事の関係の予算で入っておりますので、その予算が伸びているという状況です。また、収益事業、いわゆる競輪ですが、競馬、競輪とも巣ごもり需要で伸びているんですが、特に令和4年度はですね、競輪で G1 のレースが来年の2月予定をしておりますので、300億円ぐらいのですね、いわゆる売上の見込みということを全体でしているところでございます。また3月の補正予算は、公共事業の前倒し等を中心に49億3千万ぐらいということになっております。それで、1枚開けていただきまして、2ページに、財政行動、令和4年度当初予算の財政行動を、載せておりますが、まず市税ですけれども、国土もそうなんですが、令和3年度決算でですね、
当初はコロナの影響で市税収入、国税、市税、地方税ともに落ちるだろうというふうに言われてましたけれども、まあ、想定としては、そんなに落ちなかったと、まあ、一部業種は非常に厳しいところがありますけれども、例えば金融系とかですね、建設関連とか研究ですので、3年の決算でも税収が一定出てきましたので、それをベースに令和4年度も税収見込みを立てておりますので、まあ、プラス24億ぐらいということになっております。ただ、税が伸びますと、当然、地方交付税減らされますので、地方交付税は全体的にですね、まあ、デコボコありますが、地方交付税全体では、あまり大きな伸びを示していないというところです。歳出予算では、まあ、特に扶助費が伸びると、財政厳しくなるんですが、まあ、全体的に扶助費は落ち着いておりますので、コロナで心配しておりましたけれども、生活保護費もですね、伸びてはいないです。今、多分皆様が苦しいんですが、過失的にでしのいでいるという状況が見受けられるところでございます。3ページちょっと飛ばしまして、4ページ、コロナ関係の交付金が4ページ、5ページですので、直近の交付金が令和3年の12月配分で15億交付金をいただいております。これに見合う分がですね、高知県大体60億ぐらい配分が来ております。で、高知の場合は15億。で、この財源を元にいたしまして、5ページの右下、ちょっと字が小さくて恐縮なんですが、1月の補正予算、これ臨時給金等を見ましたが、全体として1億6000万ぐらい、この15億のうちから出しております。3月補正で8000万円、そしてメインの当初予算で11億2000万円、いわゆる充当しておりますので、全体として13億6000万をですね、予算化をしております。残りましたものは、令和4年の補正財源として流行しているところでございます。6ページから、予算のメインになりますが、令和4年度の予算につきましてはですね、やはりコロナがまだ今高止まりになってますので、共生と安心のまちづくりで三本柱としましてはコロナウイルスの対策、2本目が共生社会の構築で3つ目が南海トラフ地震というのを大きな三本柱にして予算組みをしております。気になりますコロナウイルスの感染ですけれども、まあ、オミクロンが今高止まりの状況になっておりまして、まだまだ予断を許さない状況にあると思います。もう一つ、本日配ってます別紙の資料、ここにですね、今、高知の感染状況、それと予防接種の状況をちょっとお示しをしてますので、ちょっとこちらの資料でご説明申し上げます。本日の記者会見の資料、予防の資料です。で、1枚めくっていただきましたら、昨日までのですね、高知県の感染者数の、まあ、累計をずっと載せております。まあ、非常に高知県内で急増しておりまして、縦書きの棒グラフを見ていただいても分かりますように、まあ、大体200人前後、まあ、日々出ております。それとクラスターが非常に多く発生しておりまして、2月の18日から24日、このほぼ1週間程度で、18件クラスターが発生しておりまして、小学校、例えば等の学校関係のクラスターで、病院、そして社会福祉施設等でクラスターが起こっておりますので、非常にクラスターが多く発生しているという状況です。これに伴ってですね、毎日どうかの小中学校、もしくは幼稚園、保育園に閉まっているという状況になっています。本日、今日の時点では、学校は3校、今日休校になっています。保育所が今日ですが、5園、公立私立で5園、休園になっている状況なので、まあ、そういう状況もデルタの時はあまりなかったので、まあ、非常に感染力が強いということ。
それとやっぱり死者がですね非常に多く出ております。多分年明けから累計すると高知県内でも30人以上亡くなっておりますので、まあ、我々も死者をできるだけ出してもないんですが、残念ながら出ておりますので、ご冥福をお祈りしたいと思っております。毎日県の発表でございますけれども、毎日、1名ないし2名お亡くなりになるという、非常に危険な状態が続いておりますので、感染予防を徹底させるというのが、重要になっております。で、医療機関関係もですね、特に、重症用に、ベッドをコントロールしておかなければいけませんので、自宅の療養が非常に増えておりまして、その1ページの右横の下にありますが、大体800人前後、700人から800人が、自宅療養がずっと続いておりますので、今、症候のところを中心にですね、特に初期の最初の3日間程度の食料等の物資の搬送を連日、土日関係なく連日しておりますので、証拠関係が、その実施に当たっていただいているところです。保健所もかなりの疲弊をしてきているところの状況があります。それで対策の、一つの決め手となりますワクチンの3回目の接種の状況なんですが、2ページ、3ページ等に書いてありますが、直近の2月24日時点のですね、3回目の接種の状況なんですが、2万9800人程度、約3万人、30% 程度が3回目の接種をこの時点で終えております。これ、医療従事者を含んでおりますので、高齢者の場合は約3割程度で、全体の人数でいうとですね、16%、6分の1ですかね、16% が、3回目のワクチン接種を今、終わらしている状況です。で、高齢者な、特に高齢者につきましては、右側の3ページの上にありますように、当初8ヶ月間を空けるというのが国の方針転換によりまして6ヶ月に前倒しをされましたので、3月以降は2ヶ月前倒しということになりますので、接種券を順次ですね、前倒しをしながら今お送りをしているところです。で、64歳以下の、高齢者以外の方々につきましては3月以降1ヶ月前倒しになりますが、ボリュームが大きいですので、こうしては、いわゆるワクチン量、それから接種体制を考えながら、2週間の前倒しで今、様子を見ているところでございます。4ページにありますが、先週の土日からですね、高知県高知合同で、高知新法におきまして、モデルナを専用とする集団接種を開始をしております。1日あたり600、土日ですので、この接種も1200人程度接種をしていただきました。2月末まではほぼこの予約は埋まっている状況でございます。それでもう一つは5ページにありますように、小児コロナウイルスワクチン、これ専用ワクチンになりますが、これが正式に2月10日に厚生労働省のワクチン分科会で正式に決まりました。接種のですね、努力義務をどうするかというのが注目されてましたが、結局ワクチン分科会で意見が半分ずつに分かれましたので、努力義務は見送るということになりました。その代わりこれまで努力義務がついてなかった妊婦さんについては努力義務が正式につきました。子どもさんについてはまだちょっと治験が十分まだ出てませんので、接種義務はつきませんでしたが、接種の勧奨は行うということになりました。昨日2月24日にですね、第1回目の接種券の発送を行いました。対象者は全体で1万8000人おられますので、まず年齢が一番上の11歳の方、2800人に、昨日発送いたしましたので、今日あたりから準備ついていっているというところだと思います。ただ、これは小児になりますので、小児科を中心に打つということになりますので、
右側に囲みで入れてますが、医療センター日赤、国立の高知病院と、あと市内の十数箇所の小児科をはじめとする病院を中心に打っていただくということになっております。これ2回接種になっておりまして、間を3週間空けるということになっています。で、1つのバイアル、1つの瓶でですね、10回分取れるんですが、ちょうどにはならないと思いますので、まあ、例えば15人予約が入っていれば5人分余ってしまうので、まあ、それを多分廃棄になるということになると考えられます。で、もう一つは、多分お母さん方もワクチンを接種するかどうかについては不安があると思いますので、問診に時間がかかるというふうに考えております。で、高齢者のようにですね、すぐ打てないと思うので、問診に行って時間がかかると思いますので、だいたい診療所病院では10人ぐらいから始めようかというふうに言われているので、一定時間がかかりそうだというふうに考えております。まあ、我々は十分啓発をしていきたいと考えております。6ページですけれども、オミクロンが今高止まりの感染になっておりまして、まあ、年代層は満遍なく今感染が出ておりますし、まあ、死者がですね、これ死者というのは入院中の、まあ、病気を持たれている入院患者さんが亡くなられて出るケースが、ほとんどなんですけれども、いずれにしても死者が毎日1人ないし2人出ておりますので、まあ、感染を止めないといけないので、まあ、できるだけ早くですね、3回目の接種を進めていきたいというふうに考えておりまして、64歳以下につきましては2週間の前倒しでですね、ちょっと調整をしております。例えば7月18日までに2回目の接種が終わった方については2週間前倒しをしましたので、8月1日に2回目終わった方まで今回グループとして新たに入っていくということで、調整をしながら、またワクチンの接種量を見ながら接種券を発送しております。できるだけ円滑な接種を精力的に進めていきたいと思っております。で、元資料に戻っていただきまして、元の予算資料に戻っていただきまして、6ページでございますが、6ページの1から5までは先ほどの記録でございます。あとコロナの関係でそれぞれの事業所に影響が出ておりますので、まず予算行為につきましては、商工会議所では国会を中心に今検討しておりますが、3つの案で検討しております。すべて平常通りやるフルスペックの案と、一定、援助料、共援料を絞り込んでやる案、そして、3つ目は県民体育館を中心としてやるという3案で今動いておりますので、感染状況を見ながら最終決めていくという状況になっております。まあ、いずれにしましても感染症対策を徹底しないといけませんので、まあ、予算は増額をしております。右側になりますが7ページですけれども、今業種でいうと一番影響を受けておりますのはやっぱり観光関連業、それとタクシー関連、それと飲食が今一番影響を受けております。ただコロナ収まるとですね、特に観光関連回復は早いと思われますので、7ページの丸3ですが、上の方ですが、バスツアー、これ1月補正予算で約1億円組んでますが、当初予算でも1億組みまして、バスツアー4万人泊分をですね、セットしておきたいというふうに考えております。去年やったのは3万2千泊でして、でそれ使って市内の旅館ホテルが年末年始満室でした。で、1週間ぐらいまでの土日につきましても龍馬マラソンの予定があって市内の旅館ホテルがほぼ満室だったんですが、まあ、全部流れてしまっておりますので、4万人泊の金額で、いわゆるバスツアーの誘客をセットしておきたいと考えております。
それから丸四につきましては、それぞれの生産の事業者、またの事務系もそうなんですが、生産性向上のですね、設備を取得する場合に、上限400万まで、補助率3分の2で支援したいと考えておりまして、今般は新たに、いわゆるシステムを変えたいとかですね、システムを上げて能率アップしたいとかいう希望もありますので、そういうものも入れ込んであります。丸五につきましては、飲食店、またいろんな店舗向けなんですが、前回、約1億ぐらい広告を組んだんですが、3日間、我々の想定よりもものすごく早く消化されたんですが、3日間でなくなりましたので、今般もですね、約1億円、今回上限300万で300事業者、補助率4分の3にしておりますが、これを、今回は3回に分けて、やろうということにしております。一応予定は300社ぐらいでなので、100社ぐらい3回に分けるということに多分なると思いますが、いっぺんになくならないように出していきたいと考えています。それから丸六につきましては、高知としては初めてになりますが、小中学校の給食用食材につきまして、高知県内にですね、畜産関係の、赤牛とか八金地鶏等を食材として、活用する、こういう予算も初めて組んでおります。高知以外のところも入ってきますので、広域の連携都市圏の事務を使って、33市町村にも呼びかけていきたいと考えております。それから子ども関係の学習関係ですが、今日も学校3校ぐらい休みになっているんですが、一定ですね、タブレットは全ての子どもたちに配布ができましたので、通信環境が家庭にない家庭についてはルーターの貸し出しをしますので、新たにまた90台を確保したいと考えております。その下ですが、保育所、幼児教育についてはなかなか保育士が雇えないということがありますので、処遇改善に入っておりまして、この2月3月分の処遇改善、1人当たり平均で9000円程度の処遇改善については1月補正でありましたが、令和4年の上期、4月から9月については、平均で9000円程度の分を引き上げる予定になっておりますので、その予算も組んでおります。その下ですが、一律の保育所ですが、保育士も非常にですね、事務が相当、過重になってきておりまして、例えば公立の保育園、各家庭の連絡用も今でも手書きでやっていますので、システム化をしたいと思っております。で、まず子どもさんが朝登園してくるので、多分カード系のものになると思いますが、カードを当てていただきますと、誰が何時何分に保育園に入ったり、で、誰が来てないのかというのは全部分かるようになります。で、もう一つ、保育所はお昼寝がありますので、専門用語では午後の睡眠と書いて午睡と言いますが、お昼寝です。で、うつ伏せの事故がですね、高知市の法律では発生してないんですが、全国的に発生をして、最悪の場合、死亡事故が出てますので、そういうセンサーマットがあります。で、センサーでうつ伏せの状態でずっと寝てるとアラームが鳴る、そういうセンサー系のものがあるので、それを公立保育園に導入するという経費を入れてあります。それと、もう一つ、ここにちょっと、ここにも挙げてないんですが、保育等で重要な予算がもう一つありますので、一点だけこの重点施策をちょっと使いますが、この白の縦長のですね、重点施策のところをちょっと挙げていただきまして、これをよく使うんですが、19ページを挙げていただきたいと思います。非常に子どもさんの数が極端に今減ってきておりますので、小学校の児童生徒数を見てるとよくわかるんですけれども、我々の時大体4クラス程度あったんですが、今は大体どこの学校も2クラス、少ないところは1クラスになっています。それに連動しまして、保育、幼稚園も、ちょっと地域性の偏在はありますが、相当子どもさんが減ってますので、
将来にわたっていわゆる経営ができるかどうかという検討をしていかないといけないので、19ページの真ん中の4にありますように、公立保育園については全施設を対象に今後の在り方を検討するということにしたいと思います。民間保育所につきましては、例えば地域の偏在性が結構ありまして、例えばこの辺の N 口周辺ですと非常に、保育園子どもさんも多いんですが、例えば牛上から南ですね、牛上も相当子どもさん減ったので、牛上それから南部の三沢と浦と湯川がいます。こういう南部相当減ってきてますので、ね、ちょっと地域を5ブロックから7ブロック程度想定をしまして、その地域の中で、今後の民間の保育園の、在り方を検討していきたいというふうに考えておりまして、令和3年度にデータを今揃えてますので、令和4年度から有識者の会議を立ち上げたいというふうに考えております。で、有識者の様々なご意見をいただきながら、具体的な検討作業に入っていきたいと考えております。で、すいません、また戻っていただきますが、横書きの予算関係の資料ですね、8ページ、もう一つ私らの共生社会の構築です。で、共生社会は今日本柱に実はなってまして、町内会や地域コミュニティを中心としますですね、地域の、市民活動を支援するもの。で、もう一つは、非常に高知市内でも高齢化が進んでまいりましたので、30% 近くなって、特徴として、女性の一人暮らしが非常に増えてきてますので、福祉で町づくり、福祉の町づくりという方でもいいんですが、これをもう一つの柱として組み上げていきたいというふうに考えております。町内会活動等につきましては、さまざまな団体に対する補助金の増額をしております。もう一つ、福祉で町づくりということになると、中心がですね、民生委員さんになりますので、民生委員さんの報酬の引き上げを令和4年と、組み込んでおります。また、国もですね、国はよく重層的支援というのを行政用語で使うんですが、非常にちょっと分かりにくいので、重層的支援というのはどういうものが入っているかというのは、先ほど の縦長の、重点施策の方が少しまとめてみました。で、もう一回すいません、重点施策の方で、全てのメニューを13ページにちょっとまとめてみましたので、これをこうちょっと具体で見ていただいたらというふうに思います。13ページに8億7千万ぐらいですね、実は予算が入っていますが、地域包括支援センター、これ大体整ってまいりました。また利用者の支援につきましても、例えば子育ての支援等の利用者支援もかなりメニューが整ってまいりました。地域づくりの支援につきましては、補助犬相談窓口がですね、今薬剤師会のご協力を得て、市内地区で59箇所、60箇所近くできているんですが、令和4年度から全市展開します。で、補助犬相談窓口はさらにですね、おそらく3桁台ぐらいまでなってくると思います。で、これが全てのメニューなんですが、実はこれですね、それぞれ補助金が入っていまして、縦割りの補助金やって、例えば会計検査とかが入ってきた時に全部安分せないしないといけないので、会計検査の検査する方も大変だと思いますが、でこれがですね、12ページの左肩にありますように一括交付金化されます。我々としては非常に使いやすくなりますので、そういう意味で使いやすくなった交付金を使って、地域の皆様方にも利用しやすい、そういうメニューにしていきたいというふうに考えておりまして、全体としては13ページ、こういうさまざまなメニューで、子育てから高齢者の支援をしていこうということが、重層的支援体制の中身でございますが、それで、また9ページ、すいません、横書きの予算資料の9ページに戻っていただきますが、地域共生社会の中でのですね、地域の先端なんですが、
生駒市民会館は今市民会館と児童館と導入センターがあって、複合化で今建て替えをしております。それと集落活動センターにつきましては、一つ左肩の上は梅の木にですね、集落活動センターを整備をする予定です。それから右側は春の町の2のですが、この間の小松の沼で説明会と意見交換会をやったのは、この2のの公民館なんですが、ここで、万葉の里という女性グループが活発に動いてますので、2のの集落活動センター万葉の里として、まあ、1階が中心になると思いますが、改修に入るという予定になっております。丸さんにつきましては、先ほどの補聴器の相談窓口、今現在59案を全市展開していきます。それと、その下が木村会館なんですが、朝日の拠点なんですが、業者が決まりましたので、建て替えに入ります。で、今から取り壊しに入りますので、1年少し工事期間中は、イオンの朝日の2階に借りて入っている状況になりますので、そちら側に、それぞれの関係者を移っていっております。それから一番下は、長浜美馬瀬は美馬瀬学者を中心としてここに人が今多く集まってきましたので、地域おこし協力隊を2名採用しましたので、4月から高知で始まってにあります、地域おこし協力隊を2名ですね、この美馬瀬学者を中心とする活動支援に入れたいと考えております。10ページになりますが、もう一つの3本目の3つ目の柱ですが、南海トラフ地震関係です。まあ、大きなハードであります30号棟等は国交省県によって、まあ、順調に今進んでおりますので、我々は受援体制ですね、南海トラフ地震が起こった時に、国はプッシュ型でどんどん送り込んできますので、受援計画を策定をしておく必要があります。まあ、BCP のそういうのの部局の計画はほぼできてきましたので、それをもう少し落とし込んで、各部局で、どういう受援体制をきめ細かく構築をする必要があるかどうか、優先順位が重要になるので、これプロジェクトチームを立ち上げますので、若手の職員を中心として町内のプロジェクトチームを立ち上げて、実際の受援計画、どういうものを優先度を高くしていくかというところの計画部分に入りたいと思っております。そしてマンホールトイレですが、年間に7、8カ所整備をしておりまして、令和4年と8カ所、そこに書いてあります小中学校に整備をする予定です。それから丸六がですね、小松の沼でも問題になりましたが、いわゆる土地造成の辺りの事件がありましたので、国交省から調査がするようにという指示があって、平屋上げた箇所は388箇所ありますので、それの第二次のスクリーニングの計画を作るということになりますので、補正を組んでおります。今、国の方でもですね、盛土については強制力のある法律がないので、盛土の現行法律を全面改正してですね、例えば罰金を最高で3億円にするとかいうふうに今検討されてますので、通称の名前になりますが、盛土規制法というのが通称の正式名称は違うんですけれども、今通常国会に、提案をするという予定で、今さまざまな意見を国としても今集めているところだというふうに認識をしております。7ページですけれども、朝日の区画整理でして、朝日の区画整備につきましては、中塚がほぼ完了しましたのが、下島町がほぼ完了しましたので、今、朝日駅から、電車通りの町田病院のところまで、今、本格的に区画整備事業に入っております。それで、中塚の町田病院側からやっておりまして、町田病院の西側に街路が入ってますが、その西側の1校区、2校区は、今すべてほぼ大体家がなくなってきている、ほぼなくなってきております。
で、それで、ちょうど町田病院の北側部分で、大体入っていくということになっていますので、今のところ順調にいっております。その下の水道管は、ちょっと別のページに詳しく載ってますので、ちょっと省略をいたします。また、非常に地元からご要望の多い生活の密着型ですけれども、この3年間、増額をしてきまして、この3年間で1億5000万の増額をしておりますので、今回はその額を9億1000万を確保するという予算にしております。で、ちょっと飛びますが、14ページからですね、実施計画の項目に沿いまして、各予算の説明が入ってますので、ポイントだけ説明いたします。まず南海トラフ地震の時にも備えている下地ポンプ場ですが、神楽島のちょうど高須と下地との間の下地側の部分なんですが、非常に重要なポンプ場になりますので、これ南海トラフと浸水が始まるとこれで組み出しだしますので、非常に重要なポンプ場になるので、今土木工事をやっております。で、土木工事が完了しますとポンプを入れますので、令和8年度からの給与を開始をしたいと思います。で、これを入れとくと電車通りの水没という、最悪の事態は避けられるというふうに考えております。それから15ページの右の写真が佐川の参拝の施設でして、エコサイクルの佐川の参拝の施設です。事業費が99億円ぐらいになってますので、工事としての負担も全体で16億円程度になる見込みなんですが、債務負担を起こすということにしております。その下が東部の環境センターなんですが、南海トラフ地震の一つの対策なんですが、南海トラフ地震が発生した瞬間からですね、各小学校の体育館に1000人を超える方が避難をしますので、その日からトイレの紙を汲み取ってここで運びますので、そのための設備の整備をしていくことになります。15ページは先ほど少し触れました、一区の市民会館の3つの施設の複合化の工事の写真でございます。16ページ、17ページを少し飛ばしまして、20ページに少し飛ばさせていただきますが、いわゆる産後ケア、高知の場合は、高知県内のそれぞれの町、市町村から出てきて、来られて、ご結婚された方もおられますので、産後ですね、ご両親が近くにいない方も多くおられますので、通所型ですね、宿泊型とご家庭に訪問するのは今やってるんですが、新たに施設に通所して産後のケアでいろいろ相談していただけるという施設が出てきましたので、その予算を整備をするものでございます。それから21ページの右側なんですが、江ノ口小学校の南側にですね、マリア園という、大規模な施設がありまして、みそのマリア園という、児童施設がありますので、ちょうど前の道路が拡張に入る状態、建て替えの補助金に、補助金を予算化をしております。あと、牛追いの福祉園、これは割と大きい保育園ですが、大規模改修。それから牛尾南小学校の北側にありますクルクニ幼稚園、それから清和幼稚園緑の丘というのは、三日月第二幼稚園の今を後引き受けたところの今の名称がこれになっていますので、旧の三日月の第二幼稚園ですけれども、それの大規模改修に入るという予定になっています。それで、ちょっと飛びますが、23ページですが、インターハイのニュースが流れ始めておりますが、23ページの右上にちょっと整理をしてますが、7月23からですね、8月23まで、四国4県でインターハイを開催するということになっておりまして、高知での種目については書き出している通りなんですが、おそらくこの期間中、7月23日から8月23日は市内の旅館ホテル、この関係で満室になると思いますので、またいろんな関係ではちょっとお気をつけいただいてたと思います。多分、
この期間中、市内の旅館ホテルも取れないので、ちょっと気をつけていただきたいというふうに思います。それから9月25日、初めてになりますが、水泳の日というイベントがありまして、これはオリンピアのメダリストたちが集まってくる日です。で、東部のプロシアアリーナで9月25日に、メダリストたちがですね、集結してくるのが水泳の日なので、9月25日予定をしております。その下ですが、旧石崖住宅、陸の方に旧石崖住宅というですね、高知の施設では、珍しく重要文化財の指定を受けておりますので、ここの、改修に入りたいと思っております。それから24ページですけれども、春野の二野のいわゆるポンプ場と関連する水路なんですが、小松の沼の関連のですね、課題もありますので、二のポンプ場を、増設をして、この工事は終わったんですが、1000ミリのポンプ2台を増強して、でこの工事は終わりましたが、二のポンプ場にですね、いわゆる集水、いわゆる雨がの降った時等に含めて、電波台や集落を守るための集配線になってますが、集水をしてくる水路工事をしないといけませんので、これ令和7年度ぐらいまで、あと残工事が10億近くありますが、これを着実に進めていきたいと考えております。それからその下、鳥獣被害の対策については、今、中山幹部だけではなくてですね、もう市内にも出没し始めましたので、特に和集団にも出ているということで、市内の牛追いとかも、降りてくるようになりましたので、鳥獣被害の対策のいわゆる判断が少なくなってますので、実施体を作りたいと思ってまして、その報酬で出かけます。それから25ページ、布品の産業団地は県市合同で今工事を進めておりまして、今順調に進んでおりますので、令和5年度の上期に分譲できるように精力的に工事を進めていきたいと考えております。で、ちょっと飛びますが、28ページの下なんですが、この IF34 号線という28ページの下ですが、これ通学路に実はなっているんですが、一箇所かなり狭隘なところがあってですね、この狭隘のところにバスが入っていけないということが地元から強い要請があっておりますので、これの拡張に入りたいと思っております。これが IF34 号線で、泉の小学校の支援路ということになります。これに、工事に入っていきたいと思っております。それから30ページが先ほどの水道管の耐震化の工事でして、30ページの上半分、特にこれ重要な工事なんですが、針の浄水とか大正時代に、ごめんなさい、朝日の浄水場がこれ大正時代にできておりますので、朝日の天神町にあるこの浄水場からですね、上町4丁目までかなり長い管路が入ってますので、地震で破裂すると重大な影響が出ますので、23億円くらいかかるんですが、これの耐震化に入れ替えていきたいと考えております。それから上下水道局ですけれども、今桟橋におりますが、L2 の地震の時に浸水深4メーターということになってますので、2階の天井ぐらいまで下手すると思うので、移転を計画をしております。でこちらが仮木の浄水場の一番上の橋ですね、に新庁舎を建てるということで、約24億ぐらいかけて新庁舎を整備をして移転をするということにしたいと考えております。それから31ページ真ん中ですが、非常に重要な役割を果たします、いわゆる消防団員なんですが、欠員がちょっと増えてきておりますので、分団長から団員まで、いわゆる報酬の改定を図りたいと思って、欠員をできるだけ埋めていきたいと考えております。それでちょっと飛びますが、条例関係ですが、39ページになりますけれども、一人だけ私の方から、条例関係の説明をしておきますが、13番目です。
国民健康保険なんですが、国保につきましてはですね、まあ、一つは法律改正がありまして、保守の場合1年遅れにしてましたが、上限額については1万円の引き上げということにさせていただきたいと思います。でもう一つ国保全体にかかります課題としまして、実は国保料につきましては平成の30年度に1人当たり3000円引き下げたんですが、引き下げて、基金を毎年繰り出しをしながら予算を組んできましたが、この3月末そして4月の当初予算でですね、基金を全部繰り出して、基金残高がゼロになります。加えて、令和4年度ですが、令和4年度の、個々の財政を見ますと赤字が見込まれておりますので、平成30年度に1人当たり3000円に引き下げたんですが、それをもとに復元をさせていただきたいということを議会に提案したいと思っております。で、基金残高がゼロで、令和4年度高校特別会計で赤字になりますので、赤字になりますといろんなの交付金に影響しますので、それを議会にお分かりをしたいと考えておりますので、議会でも十分に説明をしていきたいと思います。私の方以上ですので、あと残りましたものの新規事業だけ財務省が簡単に説明をします。それでは私の方から市長、被害代行新規事業を中心にご説明をさせていただきます。15ページをお願いいたします。15ページを15ページ中段に赤い新規と書かれた事業、公共施設等脱炭素化推進事業でございますが、こちらは公共施設における温室効果ガス排出量の削減に取り組むため、庁舎等、ここには学校とか保育園なども含みますけど、庁舎等における照明設備の利用状況の実態調査を行い、全庁的な整備化を検討するものでございます。そしてまた少しかなり飛びまして、22ページをお願いいたします。22ページ上の方に赤い新規と書かれた事業ございますが、ギガスクール運営支援センター事業区間でございます。こちらは高知県がタブレットの使い方などの問い合わせに対応するためのヘルプデスクを設置いたしますので、その運営経費を負担し、ギガスクール構想のサポート体制を構築するものでございます。とりまして24ページをお願いいたします。24ページ中段に新規と書かれた事業4つ並んでおりますけど、まず上の農業振興地域整備計画策定事業は、現在の整備計画が昭和46年に策定されておりまして、当初と状況も大きく変わっておりますので、改めて全ての農用地について基礎調査を実施し、有用な農地を確保保全するとともに、農業振興施策を計画的かつ集中的に実施するために計画を策定するものでございます。そして一つ飛びまして、特定鳥獣捕獲推進事業も、鳥獣による農林業被害を防止するため、市が一括してイノシシと鹿用のくくり罠を購入し、捕獲者に発行するものでございます。そして一番下の新規ですけど、新規就農者育成協議会補助は、新規就農者の支援のため、中古ハウスの貸し出しの情報、貸し出しの情報マッチングを目的に、中古ハウスの確保とか保全を行う団体、具体的には JA が事務局となります新規就業者のための協議会が設置される予定となっておりますので、当団体に対し費用の一部を補助するものでございます。と言いまして26ページをお願いいたします。26ページの新規事業、観光プロモーション事業でございますが、こちらは現在コロナ禍において旅行ニーズが変化していますことから、関東圏をターゲットにアフターコロナを見据えた新たな市場の開拓に向けまして、 PR 動画の撮影でありますとか SNS の活用、旅行エージェントへのプロモーションなど幅広いプロモーションを行い、誘客を推進しようとするものでございます。次のページをお願いいたします。次の中段の新規、概要一若者連携情報発信事業部でございますが、
こちらは学生が行います医療一活性化のための活動やSNS 等を活用いたしました情報発信に必要な経費を補助し、その成果を翌年にこの施策に生かしていこうという成果でございます。次の28ページをお願いいたします。28ページの一番上、 ICT 利活用環境整備事業、新規とは伺えておりませんが、中身は新たに取り組むものでございまして、こちらは鏡梅の木地域の集落活動センターにIoT を活用した健康管理システムを設置し、血圧データであるとか生活習慣に関するデータを共有しながら、また遠隔での健康相談も行いながら、安心して住み続けることができる地域づくりに至っているものでございます。そしてまた取りまして31ページをお願いいたします。31ページの下から2つ目の新規、消防分団当初建設事業でございますが、こちらは浸水想定区域にあります一区分団の移転整備に向けまして、令和4年度は設計を行っているものでございます。また取りまして33ページをお願いいたします。ここからは令和3年度の3月補正予算でございまして、構造事務所の方から一般会計で49億円までの補正予算を計上しているということでございまして、中身につきましては35ページからになります。35ページ、両学校1、県営事業負担金では、公安県営工事負担金なので9億4000万円までの補正。そして両学校に基金積立金では一番上でございますが、企業版ふるさと納税の受け皿となります町人仕事創生基金、こちらについては基金の設置条例も議案としてお分かりしておりますが、今般2社からご寄付をいただくこととなりましたので、その積立金を補正するなど全体で17億円余りの補正を計上させていただきます。そして両学校3、補助負担金等では医療センターにかかる交付税が高知市に入っておりますので、その半額を高知県に支払うための病院事業交付税加担金のほか、扶養見込みに基づきます減額補正などで3億3000万円の補正を計上させていただいております。次のページをお願いいたします。両学校4、公共事業等では国の補正予算を活用し、令和4年度から前倒しいたします小中学校等の大規模改造事業なので9億500万円分、そして両学校5校その他では臨時退職に伴う退職手当や令和2年度に超過交付を受けました生活保護の運営返還金、これが7億7000万円までございますけど、そうした返還金のほか扶養見込みに基づきます減額補正などでトータルでは9億8000万円までの補正となっております。38ページをお願いいたします。ここからは予算外議案でございまして、まず条例議案について主なものをご説明させていただきます。丸4は箇所でございますが、高知市公文書管理条例の制定に向けまして、本市の公文書の管理の在り方を検討するため有識者等で構成いたします検討委員会を設置するものでございます。そしてその下丸5、2つ飛ばして丸8、丸9、次のページの丸10、丸11、この5件はいずれも期末手当の改定を行うもので、昨年の人事院勧告を踏まえて一般職であれば年間 4.45 月を 4.3 月に引き下げますとともに、昨年12月に減額できなかった分については本年6月で調整を行うものでございます。そして39ページ丸14でございますが、土佐山夢産地パークにおいてテレワークを行うことができるよう規定の整備を行うとともに、テレワーク使用にかかる使用料を1人500円として定めるものでございます。次のページをお願いいたします。40ページはその他議案でございますが、令和4年度における包括外部監査契約の締結や指導路線の廃止に行うものなど7件についてお伺いをさせていただくこととしております。私からの説明は以上となります。今議会の予算関係は以上ですが、議案とは直接関係ないんですけれども、ちょっと機構改革が若干ありますので、画面何だったらいいですか。
この横書きの先の記者会見の資料の一番最後の足にですね、皆様でちょっと取材の関係があったと思うので、気候改革と関係少し変わるので、ちょっとご説明をしていただきたいと思います。最後の足の7ページ。はい。まず、これからですね、交通の基本計画はこの3月末に出来上がりますので、また議会等でご説明申し上げますが、交通の基本計画、次回目の計画と地域公共交通の計画、これ5回目の計画が重要な計画になって、この3月末で完成をしますので、これから土佐田を含めて地域公共交通をいかに残していくかという本格的な検討をしないといけませんので、現在の暮らし交通安全課の中からですね、交通戦略課を切り出したいというふうに考えておりまして、将来の公共交通の在り方、それから広域の公共交通の在り方について、交通戦略課を中心に検討したいと考えております。建国地区では地域保護支援センターが14箇所だったと思いますが、整備をされてきましたので、それを統括する基幹型地域保護支援センターを、統括として、立ち上げる予定です。それから先ほど言いました保育所、公立民営の保育所の今後の在り方を検討していく大事な仕事がありますので、子ども未来部の、保育幼稚園の中にですね、保育施設未来構想推進室という施設を課の中に立ち上げていきたいと思っています。であと観光がすごく忙しくなってますので、観光の舞台をちょっと2つに割りたいと思ってまして、観光の企画化、それと桂浜などを中心とする観光の魅力創造化、この2つに課を再編したいと考えております。あと上下水道局では技術管理課の新たな立ち上げというものを予定しております。またよろしくお願いします。それと臨時特別給付金がですね、昨日これは歯科電所帯が約5万所帯、それから生活救援所帯が約1万所帯想定しているんですが、昨日歯科電所帯の約5万所帯近く、正式に言うと5万ちょっと切ってるんですが、4万7000所帯ぐらいに、昨日、いわゆる受け取りの確認書のようなものですね、これは受け取りますかっていうのが一ついるので、確認がいるので、その確認書を昨日発送しましたので、今日あたりから多分届く予定になると思いますので、このチラシを配布しております。それから家計救援所帯というのはちょっと分かりにくい方もいますので、コロナの影響でですね、家計が急激に落ちて、それを例えば年間投資すると、非課税所帯並みの年収しかなくなる場合が家計救援所帯でありますので、裏面にもちょっと書いてますが、この申請書をですね、今日から、各役所の窓口等で配布を始めてまして、これは具体的なご相談、申請相談等があると思いますので、裏面に、電話番号とか、予約制になりますが、感染予防対策として予約制になりますけれども、南別館の方でですね、5月27日までは南別館 で、それ以降は、今コロナで使ってる部屋が空くので、本庁舎に戻ってきますが、それまでの間は南別館で、相談窓口を開設しますので、ただし予約制ですので、ちょっと気をつけていただきたいと思います。で、その関係でちょっと配っておりますので、よろしくお願いします。ちょっと長くなりました。以上でございます。はい、ありがとうございました。それではこれより皆様からのご質問にお答えいたします。マイクをお回ししますので、最初にご所属とお名前をおっしゃっていただいてから質問をお願いします。それではどうぞ。ご新聞の方です。今回の予算でですね、厳しい財政状況の中でですね、限られた予算をどう使っていくかというなかなか難しさもあると思うんですけども、今回の予算の配分で重視した点、特に重視した点、気をつけた点含めですね、改めて政策的なことの総括をお願いしたいです。
財政状況はですね、まあ、非常に厳しい状況に現状があります。それでコロナの関係で、まあ、コロナの対策費につきましては一定交付金でカバーできますけれども、まあ、一番ちょっと恐れてましたのはコロナの影響による税収減ですね。でこれをちょっと心配しておりましたが、国税と同じようにですね、今大体いろんなアンケートを取ると、今継続的に、まあ、非常に苦境に立っているのは観光業、それから公共交通、それと飲食関係、この産業種なんですね。他はまずまず好調なので、税は一定で出てきました。それで、令和3年度決算もそれで行って助かったんですが、それで令和4年度もなんとか組めるんですけれども、ただ全体見るとやっぱり財源が足りませんので、令和4年度当初予算で財政調整基金等が全部吐き出しております。約40億でした。36億程度、財政調整基金等を全部吐き出してそれで当初予算が組めれている状況なので非常に厳しい状況というのは脱出できていないところ。ただその中でも一番最初に3本柱で申し上げたように、まあ、基金のコロナの対策だとか、それと、まあ、我々がずっとちょっと人民かもしれませんが一貫してやってます地域共生社会、それと南海トラフ、まあ、これはもう本当、基金の課題ではここをやらないという選択肢はないので、まあ、ここに重点的に予算の配分にしているという状況です。ただ状況としてもかなり注意深く財政の運営をしていかなければならないという状況です。すみません、今のこれちょっと関連してですね、その 1% の還元ですなので地域住民の活動も今回提唱されていると思うんですけど、まあ、ちょっとその総額で 1% に届いてないと思うんですが、あとその内容を見てもちょっとその現状の補助 の増額というところだと思うんですけど、その辺その、これが完成形じゃないということだと思うんですが、その辺が今後のご職でお考えを。1% につきましてはですね、まだご質問あったように完成形ではないんです。それで、町内会連合会、まだいろんな団体からですね、まあ、活動費が足らないとか、特に町内会の活動につきましては、町内会の未加入 の町内会等もありますので、連合会もしくは町内会連合会とか、そういう組織にまだ加盟してないところもあるので、町内会への加入の促進の事業費とか、まあ、そういう事業に対する、補助金メニュー等も構えております。あと町内会連合会の会長は長尾会長ですけれども、まあ、これからの次世代の人材育成を含めてですね、まあ、女性をどんどん参加してもらいたいという話もありますので、そういう次世代への啓発の事業等の、まあ、事業メニューに対して、まあ、今回新たに予算化をしておりまして、まあ、一定の予算の増額はしております。あともう一つ、地域内連携協議会、これ全部の小学校に立ち上げる目標でやってまして、41の小学校に今30校今立ち上がってます。41分の30今立ち上がってますので、ただ未加入が11というか、まだ結成できていないところは11ぐらいあるので、それの加入の促進というものを入れ込んであります。あともう一つの柱はやっぱり福祉で町づくりでして、やっぱり主力のある民生委員さんの引き上げを上がっていこうと言われて、まあ、こういうものに、まあ、一定予算は増額してるんですが、まだ完成形ではない。で、市で大体400億円なので 1% というと4億円なんですが、すでに既存の事業で約 3億ぐらいあるので、残り1億の配分でですね、まあ、あとこの1億全部突っ込んだわけではないんですが、また少しこう隙間があるの で、これは今後また十分検討して、まあ、効果的なものに使っていきたいというふうに考えています。
その辺はいや還元の仕組みとしてですね、そのやっぱり今の既存の事業の強化というところではなく、もう少しちょっと抜本的にというか仕組みを変えるというところも念頭にあるのか、その辺今後の方針も我らも効果的ないい新規の考え方とか政策があればですね、まあ、そこへ予算するということは当然想定してるんですが、やっぱりこの町づくりとか、子どもさんから高齢者までの見守りも含めて、まあ、いろんな事業を地元としてやっていただくのには、やっぱり既存組織がやっぱり中心にどうしてもありますので、まあ、既存組織としては、まあ、町内会、それから地域内連携図、それから各地区にあります地区社協ですね、まあ、ここあたりが非常に精力的に動いていただいているんですが、まあ、そこを大切にしながら、そこへの支援ということも考えていくので、まあ、どうしても既存事業を中心にということも考えていく。ただそれと全然別の切り口でこういうものをやりたいというものが、まあ、いいものが我々も政策として見つかれば、まあ、そこでは思い切っていきたいと思っていますが、まだちょっと検討中というふうな段階です。それは、つまり既存のいわゆるその、まあ、団体とその補助事業の強化というところで、いわゆる 50% 還元 の総額までも持っていくようなものですか。そうですね、まあ、当然実働部隊がいるので、まあ、実働部隊のご了解とお互いにその共通認識が持った上でないと事務できませんので、まあ、そことの積み上げてですね、またちょっと隙間があるので最初積み上がったら、まあ全体のちょっと集計の仕方いろいろあるんですけれども、全体としては1億ぐらいという、まあ、目算ではありがたいとしては1億ぐらいあったとしても、ちなみに選挙の公約にもあると思うんですが、そのいつ頃にそのつまり 1% 還元という形で現れてくるのかに考えて、当初は、まあ、ちょっと時間かかるなとは思ってたんですが、まあ、令和4年度あたりから全部組み上げたいと思ってたんですが、やっぱりいろんな団体にもいろんなご意見があるし、ちょっとコロナでサイトが、団体との協議が遅れたこともあるので、まあ、令和4年度は令和の全部揃えていないという状況なので、令和4年度もいくつかちょっと新しいメニューを入れましたので、まあ、それの、まあ、効果、それと、まあ、効果測定みたいなものを、ね、やりながら令和 5年度以降も検討していきたいというやりながら、今状況になっています。それすみません、つながり5年度には完成形というか、いわゆる5年度には完成させる管理形として形を、それを目指していきたいということです。ちょっと補足しますけども、今市長が申し上げた既存のですね、団体さん、町内会ですとか連合会さん、あとは地域内連携協議会、まあ、そういったものに加えましてですね、やはり福祉でまちづくりというのは非常に大きな大事な視点ということもあってですね、なかなかそのもろもろやっぱりいろいろとですね、汲み取れないものってあるので、そういった意味でファンドがあるんですね。高知のまちづくりファンドというのがあるので、そこへですね、新たにその出演をしていくと、まあ、そういったことでいろいろ広い中でものを拾っていくと、まあ、こういったものを加えていろいろ考えたということです。はい、ありがとうございます。では他に、保育のことをお聞きします。ちょっとこの辺はよくわからないんですけど、要は2045年の人口推計に基づいて公立の統廃合と民間については5から7地区を選定して、その中で諸大国考えていくという話だと思いますけど、それを来年度に何か結構来年度2045年の人口推計ってちょっとよくわからないんですけど、まずはですね、令和4年度については、これは有識者の方々の会を立ち上げたいというふうに思っておりまして、例えば民間保育所の経営者の方とか、それから幼稚園はまた別の団体なので、民間の幼稚園の団体の方とか、あとちょっといろんな委員さんの選任をしながら有識者会議を立ち上げていきたいと思います。で、基礎データが今年度末に揃った段階なので、まだ有識者のご意見をいただくというのが、まあ、令和4年度ですので、
おそらく具体の個別のですね、いわゆるこの地域で、まあ、どういうところの法人を中心に、法律、例えば民間の保育園をどうするかというのは、本格的な議論はやっぱり令和5年度からになると思いますよ。ただ人口推計で子どもさんの推計の数というのも出てきてるんですね。あのデータは大体揃っていると出てきてるんですね。ただあの、まあ、ご承知の通り民間保育所というのは、高知県の場合、高知市の場合、あの1保育所1法人があのかなり結構あるみたいで、そうすると例えば、法人の方々がどう考えるかとかですね、例えば一緒になるにしても、まあ、法人が、一つになるのかどうかとかいろいろあるので、まあ、いろんなご意見をいただきながらということになります。だから令和4年の具体ですぐ進むというものではないと。その人口推計の結果、そのボリューム感としては例えば半減世代間とかですね、そういうものどういう課題があるんですか？いや、かなり地域性によって偏在があるので、例えば定員が、まあ、保育園って100人から120人前後、一番多いところで150人くらいですが、あの例えば定員割れのところを見てもですね、まあ、地域によってものすごく異なってますので、定員割れがものすごく大きい、多い地域とか、をまあどうしていくかとかいうふうにちょっとブロックを絞り込んでいかんの、絞り込んでいかんといかんので、まあ、そういうデータを見ながら、あと有識者会の意見を引いて、意見をまあ我々としては取りまとめていきたいというふうに感じて、だからあの時間はかかると思います。はい、とりあえずあとちょっと別ですが、その小松菜の間ですけれども、先日あの市長が現地に行かれて、自民党混乱する中で、もう先日あの大執行を求める応募者4人、現地としてはすみません、市役所の責任者が出てくれという話でしたけれども、市長の側は、まあ、難しいという話なんですが、あのそれがその法的に難しいという話と、意欲かかるという話と、なんかちょっとここで言うだけ違う感じです。できない、法律的に本来できないから、できないのか、予算がかかるからできないのか、どっちなんですか？あの法律的にもいろいろ問題があります。特にあの例えば公共用地で、多くの市民の人たちが等しく利用する、例えば公共用地とか公共施設の場合でしたらやむを得ないように出し越しますが、今回の場合は民有地の中で、我々の指導を無視してですね、違法に積み上げた埋め土の土砂があって、まあ、多額の経費がかかることは間違いないし、それを大執行で埋め込むといえば、まあ、自分が言ったのは納税者の理解が得られない、納税者の方々の理解が得られないという言い方をしたんですが、法的にもいろんな課題があって、クリアは難しいと思います。まあ、課題はあるんでしょうけれども、できないわけではないんじゃないかと。あの、まあ、条例があってですよね、措置命令を出して組み従わなくて公共性のあるものをするというのは、なんか市長に言ってるとちょっとなんかしがたい面はありますけれども、それを取り置いて、あの住民の方も言ったら青線があるじゃないかとか、青線は公共施設じゃないかと、それを埋めてるんだからそれを投げ出すのは当然だという主張は通らない。青線、赤線はですね、あの梅戸の下に埋められてますが、もう境界が確定できないので、どこか特定がやっぱりできませんので、特定ができればそこを抜けるという考え方もないではないと思いますが、それを特定ができないので、まあ、あの現実的には難しいというふうになります。ちょっと今日は担当の課長が来てますので、ちょっと補足をしてもらった方がいいと思います。ちょっとマイクを持って副部長と戻ってお考えください。はい、実際青線はあるんですけれども、まあ、先ほど市長が言われました、実際青線は特定できません。特定できてない状況で、やっぱりこう、納税者を抜けるっていうことは、ちょっと現実的に無理があるという中で。その理屈でいうと、要は、無体をして埋めて込んでしまうで、わからんしたから、それが流れるという話で、まあ、やりがちみたいな、やったもんがちみたいな感じになりますよね。それはそこを確定できるような状況をするための大執行みたいになって、ないんですか？もともとですね、沼田市にましては、何十万、何百万という数がありまして、もともと個人同士の境界も確定できていない、合わせて労働の、ね、ついていつも確定できていない状況ですので、
なかなかそこは難しいので、まあ、そこを全て障害を特定するにもかなりの価格の費用もかかりますので、なかなか難しい問題が残っています。はい、ありがとうございます。では、手を挙げます。すみません、校長さんの林です。ちょっと予算規模についてもちょっと改めてお伺いしたいんですけれども、はい、当初予算がですね、前の年度のから増額になるというのは、5年ぶりか何かだと認識しているんですけれども、これは、この増額というのは、そのカルポートの回収があるからこうなったのか、それともコロナ対策が思ったよりこう積み上がったので、こういう増額になったのか、ちょっと改めてそこら辺の積み上がったので。はい、あとでちょっと財政当局から補足してもらいますが、この彼の横のですね、予算の資料のちょっと説明を飛ばしたんですが、44ページに、過去の推移、過去予算の額が、どの程度だったかというのを平成10年から、20年ちょっとですね、開い込んであります。で、令和4年度はあとでちょっと説明しますが、1515億円ということで、膨らんできておりますが、その手前でいうと平成の29年ぐらいですかね、1564億ぐらいがあるので、そこから、ずっと少しずつ減ってきたんですが、やはりコロナで の財政当局が言う臨時的経費が今膨らんでいるのと、もう一つ公共工事ではカルポートの関係の工事費が入り込んでますので、1510億ということで、対前年度より増えたというのが現状だと思います。ちょっと遅く説明してます。当議のすみません、ものものございますけど、公金ものはやっぱりカルポートです。で、それ以外にも木村会館の耐震、公金ものはそういったものがございまして、あとコロナ関係で言いますと、なかなか高知の場合は、年度当初の予算というよりは、しかと臨時議会で対応した経過がございますので、なかなかちょっと当初比較でいきますと、今回、若干増加しておりますけど、なかなか実態を表している状況がございますので、今度の臨時交付金活用した事業でいうと、若干は増加してますけど、顕著に影響はあられない。これカルポートなんで37億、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 
すいません、先ほどもちょっと保育園の話が出てたと思うんですけれども、その地域の偏りということで、それから市長の方からは、その後ろから南の地区とかっていうのがありましたけれども、それからこの地域の偏りは、いわゆるその南部地区でそういう課題というのが顕著になっているのか、それともそれ以外の地域でも結構出ているのか、そのあたりをちょっと教えていただけますか。もともとですね、歴史的に見ると高知市、特に高知市の場合は、かつて保育王国と言われていて、その名称は 何を反映しているかというと、幼稚園が極端に少ないんですよ。というのは背景に何があったかというと、もう戦後からずっとですね、やっぱり共稼ぎが中心だったので、だから保育園は必須だった。だから保育園の数は圧倒的に多いですし、そのから幼稚園は極端に少ない、今の施設統計的に見ると。で、それで、公立保育園で全部賄えないので、民間保育園で公立の分をかなりカバーしてもらいましたので、高知独自やったんですけれども、独自のやり方だったんですが、公立民営方式というので、多分戦後宇治原市長以来一貫して公立民営方式という高知独自のやり方で整備してきました。公立民営方式とはどういうやり方かというと、土地と建物はこっちで構えて、運営は民間でやってもらうというやり方なんですが、それが法改正等でできなくなったので、それまでの公立民営方式の保育所というのは全て民間の社会福祉法人に移管をしました。それで、ちょっとそれぞれの歴史的な背景もあってです
ですね、過去大巻きで見ましても、保育園の数というのは結構バラバラです。最初言ったように、辺野古とか下地とか割と多いんですけど、非常に少ないところもありますので、それは民間の法人が立ち上がってきたかどうかによって違うので、ちょっとばらつきがあります。で、それで法人の経営者とか、法人はやっぱり理事がそれをいるので、考え方もそれがあるので、あまり統合されてこなかったとかいうことなんですね。それで、例えば、大町で、まあ、縁口なんかは、まあ、ちょっと保育園にもよると思いますけれども、地域全体で見たときに定数割れが大きくあるという状況ではないんですが、ただ2011年にやっぱり東日本大震災があったので、人口の移動がやっぱり合ってます、統計的に見ると。で、南部から北部、東部、西部に子育て所帯が移動してきてますので、移り住んできてますので、そういう関係もあってですね、2011年以降、特にそういう影響を受けている地域では子どもさんがかなり減っているので、もうそろそろしっかりした議論をやらないと、多分経営ができなくなるという背景があって、民間保育所の経営の協議会からも立ち上げてくれという話が直接あったので、令和4年度に立ち上げるようにしました。ちょっとそれに関連してなんですけども、その新年度から始まる有識者会合で、まあ、そのどういう形で運用するか見なさないと思うんですけども、新地方でその、例えばいわゆる統合再編に向けて、こうその大まかなビジョンがあるのか、それともその保育園、その当該地域の当該の保育園とか、なんかこうちょっと。現実のその地域保育園の場としてなんか活用していこうという考えなのか、そのなんか大まかなこういうなんかビジョンというのもしあればちょっとおっしゃっていただきます。我々は具体案を今すべて持っているわけではないです。まあ、それと、県内の市町村で、例えば保育園の統廃合とかいう話が出た瞬間にですね、まあ、地域で大揉めに なってますので、いろんな方針転換を迫られたり、いろいろしているのはどこの地域でもあるので、結局地域と ある意味、まあ、意識、まあ、意見交換を含めて意識との共有をしないといけないのと、それから地域の保護者としてのご意見と法人との考え方がやっぱり違う場合もあるので、法人としての経営が降りたとかいう場合もあるので、まあ、そういうことを含めて、多分慎重にやらないといけないので、我々から案を全部作って示してもうまくいかないと思うので、幅広くご意見いただけたらいいということにもしています。はい、ありがとうございます。では、読みしんぷりです。新規事業の中で、南海トラフ対策でお伺いしたいんですが、ここに挙げていらっしゃるのは、10年計画です。市長も東日本の後は被災地に行って、その必要性というのは認識されていらっしゃると思うんですけれども、まあ、ここまで手をつけるのに時間がかかった理由とですね、それとあとは BCP を中心に策定されていらっしゃったということかと思うんですけれども、それとあとさっき言われたのは若手職員による協議会を設けられたとかですね、その部分とか、あとはどういう、まあ、業務が優先というふうに、まあ、市長のイメージとして描いていらっしゃるのか、であとは出来上がる時期ですね、急ぐしかないと思うんですけれども、その部分、それからあとはどうしても高知の場合は、山があって、なかなか応援も来て受け入れにくいという難しい状況があると思うんですけど、そのあたりでお伺いできればと思います。はい、まあ、南海トラフ地震の発生確率というのは 70% から 80% が流れてますので、ある意味はとんでもない確率になってきてるんですが、例えば比較の一つとして、人が、例えば皆様方が一生のうち交通事故に遭う確率の人というのはものすごく低いので、南海地震の確率というのは皆様方が一生に一回交通事故に遭うかどうかの確率よりはるかに高いので、確実に来ないというふうにしています。それでいつも、まあ、最近では熊本の地震が まずまず直近では大和田の地震なんですが、あの時も高知県の関係者とかだいぶ支援に入ったんですが、やっぱりうまくいってないんです。いろんなマニュアルがあってもうまくいってないので、まあ、熊本の地震というのは突然に来たので、
まあ、相当、ご苦労されたと思いますが、まず一番やっぱり目につくのが、あの国は受援体制整っている方が整ってながら方が、もう物資をどんどん送り込んでくるので、結局どうなるかというと、どこもそうなんですけど、体育館に山積みになってて、出せないという状況がどこも発生するんですが、それを何とか回避したいなというふうには実は考えてて、まあ、そういうような物資等の、まあ、10円、まあ、今回の予算の中にですね、東部では東部の総合運動場の中にあるドームの中に入れるので広さが十分にあるんですけど、何でしたっけ、フォークリフトがないんですよ。1台に置いてないので、フォークリフトがないと物資とか動かせないので、フォークリフトを買う予算が入れ込んであります。すると免許を取らさないといかんので、免許を取らすとかいう対応は十分にしてないといかんというふうに考えています。で、高知県薬剤師、高知県の栄養士会が熊本市の支援に入ったんですが、高知県の栄養士会がまず一番最初にやったのは、粉ミルクをまず一番最初に探したそうですけど、その望みにされた段ボールの一番下に全部置いて置かれて、上で大量のものが流れてたんで、それを全部一回下ろして、そこから引っ張り出すというところが始まったというふうに聞いてますので、もう非常にありがちなことなんです。で、今回、例えば物資の搬送についても、日本通が一番でかいんですけど、これは国が全部押さえてるので、多分人数が割れて使えないと思うので、別に個別に運送会社は個別に押さえてますから、全国チェーン連と別ルートので、それで、まあ、大体市内入ってきた時は、市内の運送業は、まあ、使えると思うんですが、まだ届かない可能性があるので、別ルートで運送会社は一つ押さえております。結構きめ細かくやらないと絶対うまくいかないし、それは物資管理のオペレーションって事務職員でやったことがないので、いわゆる在庫管理って事務職員仕事ではないので、どこもうまくいかないんですよね。だから物資の在庫管理とか搬送搬入、そして来た時の積み上げの状態というのはプロの偉さって無理なんで、だから別の運送会社に抑えてるんですけど、事務職員がやるんだって無理だからって、そういうところをきちっとやってないと結果的に熊本と同じ状況になるので、そういうところを含めて救援体制というのはきっちり組み上げておきたい。で、若手職員というのはこれから例えば南海トラフ地震の時にも市役所におるだろうと、まだ退職するに、まあ、そういう職員の若手職員が集めて、とりあえずチームを組みたいと考えてますので、それがいわゆる PT プロジェクトチームになりますので、いろいろ動いていただければ、できる限りのところの救援体制、それで優先順位が大事になるので、何からやるかというのを、それをちょっといろいろ意見を組み上げていきたいと思います。主に物資の受援ということですか。職員とか、あるいはボランティアとか、ボランティア、その部分はどういうふうか。ボランティアもですね、今コロナで県内はだからボランティアで今行動が制限されて受け入れないということになっていることなんですが、コロナの制限なくなればボランティアが全国に詰めかけるので、これは今のところ支社協の中が、支社協と高知支社協がボランティアセンターを運営するということになっているので、そこのマッチングは我々でやりますけど、支社協中心になるということのことなので、まあ、そことの受援体制を確認していきます。応援の職員なんですか。応援の職員については多分入ってくるのは消防、それから水道が被害があった場合には水道関係、水道西日本での組織があって、何年か前に組んでおいてやってますので、ハリーが中心になると思うので、それから消防も対応に入ってくるので、消防の部隊もですね、まあ、多分暫定的にはハリーの浄水場を使うようになるかなと思いますが、そこを使うと、あと保健師が入ってきます。保健師が全国から、でその対応ということも考えていかなければいけないと。物資をめぐって、さっき熊本地震の話ありましたけれども、まあ、熊本地震からもまだ6年になるんですけれども、まあ、今まで受援計画に手をつけられなかった理由ってのは何なんですか。手をつけてないわけではないんですけど、消防とか水道とかも個別に組み上がってますので、手をこまねいたわけではないんですけど、受援計画でものすごく幅広いので、後で松島さんは内閣府の
そういう作業がやれるなんてちょっと補足してもらったらいいんですけど、ものすごく幅広いのでやっぱり絞り込みがいると思います。その絞り込みをそこでやれた方がいいので、ちょっと補足いたしますけれども、あの今あのルール市長からご説明申し上げたようにですね、あのなんとらが、まあ、あの起きた時に要は迅速な復旧復興のためにはですね、いわゆるいろんな機関、またあの他の自治体、またボランティアの皆さん、まあ、いろんなですね、あの外部の支援というのが必要になるんですけども、まあ、そういった人材をどうやって確保してどうやって調整をするかというのが一つ肝になっているわけですね。でルールですね、あのご説明申し上げたように、もろもろですね、例えば保健室のルールとか、もろもろ、あの各計画でそれぞれですね、つかさつかさで、要するに縦でですね、あのすでに各計画で位置づけてたり、協定結んでたり、まあ、はたまたまだあの未検討とか、いろいろバラバラなんですよ。で、要は縦ではある程度やってるんですけども、業務ごとにもろもろ縦でやってるので、そういったものをですね、あの市町村に降りてくると、それを全部一緒になっちゃう。で横節を刺して、で相互調整すると、まあ、そういうのが一番重要になってくるんですね。ということで今回の10円計画ではそういったいわゆるその横節を刺すと、まあ、そういったことをですねやることが必要になっている。これは当然その宿泊とか食料とか、あの人に限らないです。もろもろそういったことをですね10円計画で、まあ、あのちょっと今回見ていこうかなということになるというふうに理解しています。あの市長のお考えをお伺いしたいんですけれども、まあ、いわゆる優先しなければいけない業務というのをいくつか挙げてほしいと、それとあと、まあ、この業務というのは確かなの、まあ、応援の舞台に任せてもいいんじゃないかと、まあ、ある程度県が作ったマニュアルもあると思うんですけれども、まあ、そのあたりちょっと市長の頭の中に描いてらっしゃる部分と、あと、まあ、高知市ならではの、まあ、色をつけてというか、高知としてはここにやっぱり力を入れていきたいというところがあります。あの南海トラフっていうのは、まあ、高知単独でやられるのか、西日本一連でやられるのかによって、まあ、多分サポート体で全然違うと思うんですが、あのタイムラインがすごく重要になると思います。で最初の段階では間違いなく高知内陥没しますので、昭和21年の一番小さな地震でも 1.2 メートルから 1.5 メートルぐらい陥没してますので、県の場合の想定では最大2メートルの陥没を、まあ、一応もう、シナリオの中に織り込んでます。でそうすると次に何が発生するかというと長期浸水の可能性があります。で津波が L1 なら まずまず食い止めれると思うんですが、陥没した時にやっぱり雨が降るならで、陥没した土地というのはすぐに戻せないので、雨天になって雨が降るとそこに大量の水が溜まるので、昭和21年の時に下地なんかが陥没して、多分3ヶ月近くですね、満潮の時と雨が降った時は、道路が全て多分30センチか40センチぐらい冠水してたという写真と記録があるので、そういう状況になるので、まず直後はそういう対策をしないといけないと。だからタイムラインがそれぞれあるんですよね。でちょっとあの後ろの方へずっと下がっていくと、今度被害調査があります。で被害調査は市の職員が熊本とかも確か我々も派遣したんですが、あの全部減免から始まって被害認定しないと、一つは国から来る給付金の握りをしないといけないのと、固定資産との減免があるので、そこに大量の税務職員を中心として投入をしないといけないので、それも全国から来ます。なんで一定何ヶ月後かに、でそれの受け入れと全部調整をしないといけないので、それぞれタイムラインに沿って、まあ、いろんなことがあるので、あの、まあ、重要なものは何かというと、最初はやっぱり人命ですね。人命救助が来るので、そこには全国から派遣されてくる消防隊、そして警察官、自衛隊、ここの、まあ、全体調整、受け入れの全体調整と、少し松島さんが触れましたけど、一番ポイントになるのはやっぱりコーディネーターなんですね。そこで現場を回す。でコーディネーターがなかなか きちっと揃わないので、そこがうまくいかないと混乱するので、まあ、そこのコーディネーターの役割と、まあ、いかに誰がやるかというところが多分ずっと投資のポイントでいうと一番重要になると誰がやります。コーディネーターというのは受け入れ側のコーディネーターということですか。そうです。そういうことでいいですか。あとだから最初は人命救助というのがありましたけれども、まあ、長期浸水、
に、まあ、対応する人材をまず求めるという理解です。あの長期潜水の時は消防が普通作業で動きますけれども、それと自衛隊は多分4日後ぐらいですかね、最初に先遣隊が入りますが、次の部隊が入ってくるのは部隊編成戦という感じで、まあ、4日後か5日後くらいだと思いますが、でそれと長期潜水の場合はあのボートを持ってくることなので、まあ、一定消防でも事前に揃えてありますが、多分足らないので、自衛隊にあのボートをあの大量に持ってきてもらわないといけないと、そういうものを含めて受け入れ側のコーディネートというのが非常に重要になってきて、そういう意味ですね。まあ、そうした中でこの計画は、まあ、この1年で作られるということでいいのかという部分と、それだとやっぱりこの計画を作る中で、さっきも差し入れましたけど、まあ、工事という四国山脈があってなかなか俺も入りにくい中で難しさっていうのは市長とのことしてはどんなことを考えられるんでしょうか。あのまず地形上から来る関係でいうとですね、ここは自衛隊が綿密にあのオペレーションの計画を立てていますので、まあ、基本的には浸水をしてない、まあ、高速道路もしくは高速道路の下使えない場合には、多分東部方面は浸水している可能性があるので西から入るということが基本になっています。で自衛隊の収束が全部集まってくる集合場所は春野総合運動場ということになっています。春野総合運動場は浸水しないし、ただし東から からは入れないと思うので、西側から入るという計画になると思います。で仮にですね、高速は使えない、一般の国道も使えないということになれば、あの海上から入るというような、そういう綿密なシミュレーションがいくつもしております。で部隊編成も、大体高知県がやられたらどこの部隊が入るかというところまでがきっちり決まっているので、まあ、その辺はオペレーションがきちんとできております。あの高速はあの地震でも全部持つんですが、あのやっぱり四国の高速ってトンネルが多いので、あの例えばトンネルの上の土砂が崩壊してトンネルを塞ぐということは十分想定されるので、まあ、そういう時にどういう対応ですぐ土砂を抜けるとかですね、そういうことを当然考えておかなければいけないというふうに思います。新年度中に策定はされるという、それで、全部ソロのフルスペックソロのは多分もっとかかるので、あの優先順位の高いものから令和4年度からあの作業を自分あの計画を作っていくということになるから、そこの絞り込みもやっています。優先順位の高いものというのは優先順位の高い業務についての10年計画をまとめるという、そういう理解です。そうです、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。コロナの影響が受けたんですね、投資予算というのは今回が2回目ですかね。コロナの影響が受けたんですね、コロナの最初の感染は、まあ、令和2年の3月から始まりましたので、令和3年の投資予算は完全に影響が出ています。令和2年の投資予算はまだ外で出ていない。いわゆる2年度の投資予算は通常を組んで、補正で対応が始まった。あ、そうで、まあ、この2回目の、まあ、いわゆるコロナ影響を受けている、まあ、投資予算ということなんですけど、まあ、先ほど申し上げたと思ったほどその自然の持ち込みがないといったですね、まあ、あのいわゆるコロナの金においてもですね、その予算作りっていうのがですね、少しずつその、進んできていると思うんですが、まあ、今回そのコロナ禍における予算作りの難しさっていうのが1点とですね、もう1点その、まあ、2度目、まあ、2度目の投資予算ということでですね、どういったところにその前回とは違うところだというふうにですね、あの思われている部分が含まれたと思ってらっしゃる部分があるようでしたら、その2点を教えていただけたら。はい、まあ、あのこのコロナウイルスというのはまだよくわからない、科学的によくわからないことが非常に多いというふうに言われているんですが、まあ、非常にあのデルタ株はあの肺の中まで入る毒性が強かったので非常に心配していたんですが、多分遺伝子がうまく組み上がっていなかったようなので、ある日突然みんな壊滅していったというのがあって突然壊れました、大統領が。
ただオミクロン株はですね、まあ、昔でいうと多分喉風って言われてたもんだと思うんですが、喉で応援ここで止まってここで繁殖するので、だから飛ぶので感染が強いんですが、あの肺には入りにくいんですけど、その代わり感染力が強くて、子どもから高齢者まで今感染が全部広がっているので、今我々が一番心配しているのは入院患者さんかね、入院患者さんが多く亡くなっています。現に今亡くなっているのは、大体70代、80代、80代、90代の入院患者なので、そこをすごく心配しています。あの予算をコロナで組むときも、まあ、そういうあのコロナの特性に応じないと予算を組む選択があるんですけれども、例えば多分令和3年度のときになくて令和4年度で、多分すごく出てきているのは補正予算でも対応していくんですけれど、あの自宅療養者が ものすごく増えてますので、今日々800人前後自宅療養がいたので、例えばその物資の発送なんか、コロナ対策費等でやってます。そういうものはちょっと新たな部分ではないかなというふうには思います。それとまあ税収の関係を心配してたんですが、まあ、国税も出てきたんで、あの国税の方もほっと一息ついてたことだと思うんですが、あの国税が伸びると国税跳ね返ってくるので 32% ぐらいですよね。あの国税が振り返ってくるので、国税も結果的に言うと財源として出てくるので、あのちょっとほっとしてるんですが、ただあの全体としてやっぱりあの予断を許さない財政運営状況があるので、まあ、我々常にですね、まあ、当然破綻をさせないということは当然なので、あの持続的な財政にもしていかないといけないので、記載の発行ですね、記載の発行を、まあ、できるだけ、まあ、本当は100億から120億ぐらいに抑えたいんですけど、今ちょっと出てるんですけど、あの中井とかとの関係で、まあ、そこを調整しながら財政を運営していきたいというふうに思います。中井とかと、はい、ありがとうございます。では先ほど自立通信の会談です、まあ、ちょっと今の質問にも関連するんですけれども、あの先ほど市長は実際の財政調整基金を36億円程度全て吐き出したというふうにおっしゃっていたんですけれども、それは基金患者が告白したというふうに話し合ったんですか？あくまでも予算ベースなので、令和3年度当初予算でも1回令和3年の投資屋さんでも32億繰り出して、そので去年のこの段階では1000万ほどしかない額でした。なので今年度は一旦あの3月補正で復元いたしまして38億円まで復元して投資屋さんで36億円突っ込んでおりますので、まあ約ジャス40少々というような状況になります。あくまでも予算です。去年は確か1000万とおっしゃってましたけど、去年の会見では500万円程度しか基金残高が起こってなかったということで、そこと比べると多少改善したというふうな認識があります。そういうことではないと思います。まあ、ほぼ枯渇するような予算の編成は本来的にしたくないので、はい、まあ、それだけやっぱり改正が苦しいということと、まあ、大体あの県庁所在都市 の30万以上の都市であると、ね、財政調整基金で7、8、9億持っているので、まあ、多いところ100億ぐらい持っているので、もともとちょっと、財政調整基金そのものがストックが少ないというのも背景にあるので、まあ、ある意味あんまり綱渡りという言葉は使いたくないんですけど、財政責任を持って使いたくはないんですけど、まあ、かなり厳しい状況で置かれていないと、慎重な運営が必要だというふうには考えています。わかりました。ちょっと補足させていただいてよろしいですか？はい、あの財政調整基金ではですね、成果が25億円なんですよ。あの4年度当初で組んでたので、残りの11億円が、まあ、減災基金というですね、まあ、まあ、財政の調整に使える基金がございまして、だからそういう調整で使える基金の合計が36億円、財政調整基金に限定すると25億円になります。ちょっともう一個予算の方の施策で、あの6ページなんですけど、あのこちらにですね、一応観光プロモーション事業というのがあるんですが、あの、まあ、関東圏をターゲットにしたというふうに書いてありまして、まあ、県は割とあの大阪とか関西圏との結びつきを強めている中で、なぜあえて関東圏をターゲットにして
した岩井プロモーションさんから出発した意見とは、県と足並みは揃えないのか、そのあたりについて教えてください。あの関東圏も、あの元々浜田知事が大阪府の副知事もやられていましたので、関東に太いパイプを持っているので、まあ、我々もあのいろいろメニューが具体になったらタイアップしたいというふうに思っておりますが、まあ、今回はですね、ナノピンの上の治療にも若干あるんですが、今の弱から、いわゆる誘客、観光の誘客マネージャーという名称で今 JAL からあの入っていただいております。で今回はあの航空系のいわゆるエア系の、観光の公開のタイアップも目指してるんですが、まあ、いろんなのデータで関東からの入れ込みが今増えてきているというデータもありますのでご期待ください。まあ、そこを踏まえて、関東圏の誘客に、少し手を入れていこうかということになっていて、関東圏の誘客。ですね、あの、当然限られた予算ですので、県との、まあ、住み分けという観点、また、先ほど市長から、ありましたようにですね、関東圏下の来訪という点ではですね、数字では如実に表れてまして、あのやはりコロナにおけるですね、自然体験志向の高まりですとか密を避ける行動変容というのが多分関係していると思うんですけども、あのいわゆる関東圏からの来訪というのが 16.5% だったのが 43.7% まで増えておりまして、まあ、市場としての、まあ、あの潜在性というか可能性が高まっているということですね。特に、やはり20代のですね、あとは20代、30代 の、 そのビジネス層をターゲットするのがいいんじゃないかというのがですね、もろもろのデータを分析した上でですね、いろいろさっき申し上げたですね、JAL から来ていただいているその輸血マネージャーの方でですね、いろいろと知恵を絞って、やっていただいた上での結論だということでございます。15%、43% というのは、ですね、これがですね、平成30年11月の時が 16.5% だったんですけど、あるいは令和2年11月になって 43.7% に、まあ、伸びたと、そういうことでございます。全国から来る観光客のうち、関東圏が占める割合がそれだけ増えたという数字。そうですね、やはり今まではあの入り込みでいうと、中四国、近畿というのが、まあ、あの5割、6割を占めてたんですけれども、あのやはりそのコロナの関係でですね、その割合がちょっと変わってきたというのがデータから読み取れましたので、まあ、そういったことに対応しようということでございます。ありがとうございます。ありがとうございます。高知新聞の浜崎と言います。もう一個の関係で一応言って、先ほどあのいろいろご説明いただいたんですけど、その人口推計からしても、その2020年に1万5000人ぐらいの、その未就学の子どもは2045年に1万人ぐらい、3割ぐらい減るということなので、教育施設の再編っていうのも不可避だと思うんですが、その例えば具体的にあのさっきおっしゃった東海圏っていうところが具体的な地域として名前が出てきたらやめるということもあるかと思うんですけども、その検討の念頭には当然その保育施設、公立の保育施設は再編を含めた検討していくということは念頭にあるということで構いません。あの出口はそこになると、ただちょっと名刺を来てるときにいろいろ部局ともやり取りしたんですけど、例えば保育施設再建計画策定とかやらないのかっていうことをこっちも確認したんですけど、そうするといろんな法人間同士でいろんな話も起こるし、今国の方のですね、まあ名刺としても、ここに書いてるあの今未来構想というのが最近国としてもよく使い出したので、それでやらせてくれということで、あの結局厚生労働省もしくは内閣府の子どもの所管の担当部局、令和5年になると子ども家庭庁が立ち上がってきますけれども、あのやっぱりその辺気をつけて名称を使っているの で、 未来構想というちょっとふわっとしたまで言っておきたい。部局の要望でこっちの名称にしました。で今度新たに立ち上げる質の名称もそういう名称をしています。ただあの出口の選
戦略的に言うと、まあ、一定の再編の議論というのは、まあ、避けられないというふうに言ってますが、もともとでも再編で持っていくと最初から拒否された可能性があるので、まあ、その辺はこういう国の名称で言って、幅広くご意見をいただいているということにしています。はい、今の実情、そういう実情です。すいません、小松さんなんですけれども、先ほどのお話の説明を聞くと、要は法律的課題は経費をかければ解決でき、だから金をかければやれるというふうに聞こえました。それでいいのかということの見積もりを言ってたぐらいを想定されているのか。やり方によって金額は全部変わってきますので、まあ、今の現状でいうと数億円以上としか今の段階では言えないです。数億円以上の経費がかかること、それと代執行についてはですね、まあ、基本的には民有地の中の、まあ、どちらかというと不法投棄に近いような形のものなので、不法投棄をされたものを代執行で行政が乗けるのかっていったら、まあ、基本的にあまり乗けないので、代執行ができる例えば法律の範疇というのが結構、制限があるので、それを踏まえて法律的にも難しいだというお話をしていると。だから公共を抜けることはあり得るわけです。公共施設に不法に通帳が保されているわけです。現に水路としてあるところでですね、勝手に土砂がボンと放り込まれたらそれは抜けますけど、今この青線というところが先に国部長が答弁されて確定ができないので、現場が触れない、具体で言うと、まあ、触ることができないという状況になっていて、確定すればそこはできるという意味にはならないんです。現況の水路がどういう水路だったかというにもよると思います。そのあたりの局から説明してください。はい、青線と水路と若干違いますからね。もともとは沼ですので、青線の水というのははっきり分からない状況でした。まあ、そこで通水断面を確保してもらいたいことをずっと言ってましたけれども、まあ、青線が埋められたって言われているのは、まあ、その約束させていただいた通水断面が埋められたということですので、あくまでも決まった汚染が埋められたということではございませんので、ただ、汚染が確定したにしましても、まあ、その部分だけ抜けることでは解決ではありませんので、まずはその今の土地保全条例の中で指導できることを主張していって、最終的には耐震工法ができるかどうかということはまた考えなければならないと分かりませんけれども、今のところ土地保全条例の中で指導できるものを主張していくという考えなければならない。今通水断面は遮断されているというか、それは確保されていないですか。はい、今は確保されていません。ただ、こちらの方におきまして、別の水路、北側に水路としては確保していますので、その水路を確保したことによって、上流の水路が今下がっています。はい、ありがとうございます。すいません、小泉徳大です。もう少しだけその予算 の全体的なその考え方としてちょっと少し考えを聞きたいんですけど、先ほどその三本柱ですね、おっしゃったと思うんですけど、これも昨年も三本柱としては同じだと思うんですが、その段階トラブルの対策とですね、コロナ対策と補正社会という、その今回その中でその特にその意識したところというか、予算編成をする上で意識したところというか、その前に進めようというところで意識されたところが、考え方の点でちょっと伺えたら。はい、まあ、コロナは、まあ、当然やらなければいけない事業なので、まあ、将来見据えていろんな手をきめ細かく配慮しながらというのは、やっぱり共生社会のところですね。まあ、共生社会のところというのは少し地味かもしれませんけれども、やっぱり2025年とか2040年が今すごく言われているのがあって、まあ、団塊の世代が、確か人数にしましても国全体で1700万人ぐらいいるんですね、団塊の世代っていうのは。あ、ごめんなさい、団塊ジュニアですね。団塊ジュニアが1700万人で、団塊の世代は もっと多いはずなんですが、でそれが今皆さんお元気で70代前半のようなんですが、2025年でもう75歳で全部入っているので、多分2030年あたりからですね、女性の1人ぐらいはもっと増えると思います。
で、高齢化率が今、こっちは全国平均並みの 30% なんですけれど、まあ、地域差が結構ありまして、場所によっても40% を超えているので、まあ、そうすると多分支えきれないという状況が、まあ、やっぱり言われているので、できるだけ、地域で支える仕組みというものをやっておかないといけないので、まあ、ここは割と地味な仕事ではあるんですけれど、できるだけきめ細かく、そういう網を、見守りの網を広げておきたいということを意識して、いろんなことをやってます。ただ、道路とか水道のように目に見えるものではなくて、セーフティーネットなんで、すごく見えにくいですけど、大事なので、こぼれ落とさないように、そこをきめ細かくやる。ちょっと関連して、先ほどからその財政の実際の話もあったと思うんですけど、この状況でですね、いわゆるその市長のご認識として、本来であればこう、もう少しその拡充したい、もしくはその規模を大きくやりたい政策がですね、ちょっとこう、抑えざるを得ないような状況があるのか、その辺のちょっとご認識を。まあ、財政当局とですね、まあ、単純に言うともっと詰めないのかっていうやり取りの、まあ、意味広報があったり、やっぱり11ページの生活密着型予算、まあ、ここは地元要望も非常に強いところも重点承知してますし、これ道路だけじゃなくて水路の、整備も入ってますので、水路整備含めて地元要望も強いし、議員さんからの要望も強いので、ここもちょっと進めないのかということをやり取りをしたんですけれども、この3年間ずっと5000万ぐらいで増額してくるの、来てるので、まあ、令和4年度は据え置きさせてくださいということで、こういうところが、実際もうちょっと余裕があれば積みたかったんですけど、積めなかったというところ、こういうところに出てます。すみません、関連してですね、今回、今年本、2022年度が、いわゆる財政健全化プランの最終年度だと思うんですけど、今、現状 の、 財政運営とですね、まあ、今後 の、 方針、まだちょっといわゆる我慢の時期というか、が続くのか、その後の市長 の、 財政面の考えを伺います。財政の方から正確にちょっと報告してもらいますけれども、この5年間の財政健全化計画の時には100億以上の実は赤字要素がありました。トータルですね、それが結果的に言うと令和4年度で、全部予算組みしましたって終わったんですけど、結果的には、まあ、いろんな工夫しながら、まあ、財源が新たに出てきたものもありますので、まあ、結果的にはクリアした形になっています。ただ次のまた5年間考えていかないので、まあ、本来的にあればですね、次の5年間の財政計画も組むんですが、あまりに不確定要素が多いので、コロナの影響で、ちょっと様子を見ることなくないし、ちょっと国の制度もどうなのかわからないので、まあ、普段の平常時であれば、次の5カ年の財政の推計値と合わせて、健全化計画を組むんですが、ちょっとそこペンディングにしてるって言った方が分かりやすいと言いますが、ちょっとペンディングにしてるんですけど、国の予算がどう変わっていくかも分からないので、それはどういうことか、ちょっと大きくしてもらって、はい、そしたらすみません、財政再建推進プランですけど、この本チェーンの41ページに一応載っておりますけど、財政30年のサブテクロジは5年間で117億円の収支不足が見込まれておりました。先ほど申し上げましたように、さまざまな取り組みを行いながら、今現在でいうとトータルでは12億円の前算ですので、削減できている収支不足を埋めるような状況ですが、今現在でいうとトータルでは次のこともしゃべる次の5年間、当然今の厳しい財政状況でございますので、我々自体一定のプラン的なものを持ちたいという思いではございますが、ただ正直今歳入の見通しが非常に立ちづらい状況でございまして、今こう立てたところがかなり変動する要素もございますので、そのあたりは令和4年度にかけて、どういったことをどういった形で財政を進めていくかについては協議していきたいので。健全化プランみたいなのは作らないかもしれないということなんですかね、そういう来年度中には。いや、作る必要はあるんですけどね、まあ、あまりにまたコロナの影響を受けて非常時なので、データがちょっと揃わないので、ちょっと様子を見てるな、ありがとうございます。ありがとうございます。
お時間の方が12時に近づいてまいりましたので、質問どうでしょうか、まあ、あれば1問特にないようでしたら記者会見の方はこれで終了させていただきます。今日はありがとうございました。どうもありがとうございました。よろしくお願いします。